最近、廊下の電球を一缶センサー付きのものに変えたんだ。人が通るとパッとつくやつ。便利なんだけど、一つだけ困ったことがある。夜中、誰もいないはずの廊下で、勝手に電球が光ることがあるんだ。古いアパートだから、何かの霊が通り抜けてるのかな。なんて最初は怖かったけど、最近はもう慣れっこになった。昨夜もトイレに行こうとドアを開けたら、廊下の電気がすでについていた。またかよ、幽霊さんも元気だね。俺は苦笑いしながら、誰もいない廊下を通ってトイレを済ませた。センサーは優秀で、俺が部屋に戻るとすぐにふっと消灯した。